して、ステージの前では雲倉さんにちんさん踊っていただきました。ありがとうございます。さあ続きまして曲「部屋のが空一方」という曲になります。Ooh.
さあ続きましてハーラルナモモプーアナブルイヤパナ金軍団が登場しました。 Alright、 それでは曲の方はアロファイアオワイ。さあ続きましての曲、ケニケニという、今ねダンサーがしているオレンジ色の花、ケニケニという曲、ケニケニという花です。この曲ケニケニの心地いい香りを心地いい香りで、愛しい恋人に例えて歌った曲です。一本ケニケニ。
さあまた鐘登場していただきたいと思います。そして鐘ダンサーちょっとヒップをポンポンと叩いてください。せーの。はい、これ昔ながらの楽器で、今真ん中の、うちのバンドの牛島啓太が使っているウクレレと同じような楽器、昔のハワイの楽器というのを使って「ルマハイ」という曲を。続きましてはですね、ハワイアンホームステイ、オアフ島で一つね、パパコレアという場所があります。これは、ワイキキから、山の方に向かってたところにある、このパパコレアという場所、ハワイアンの人しか住めない場所なんですけれども、ここの偉大さを歌った曲、パパコレアです。Oh
早いもので、このステージ始まって3時間ぐらい経ってないな、30分もあっという間に過ぎてしまいます。それでは最後の曲になります。元気いっぱいにいきたいと思います。クービーリー、そしてノヘイ。そして、クンフラの方以外の後ろにいます。拍手お願いしたいと思います。そして、クンフラさんにち、マハロヌイ、おかみ。